ります。列車が参ります。皆様が安全で安心してご利用いただけますようにご協力をお願いします。まもなく1番乗り場に着く120号線で列車は2番乗り場から走ります。列車は8両で到着します。この列車は列車2席です。だけですごい匂いだな。よろしい。ついからだ最後。その缶ビールって1本で割れる。全然いいよ。あ、もう横断するんですね。寝る時間や。みんな出勤今から2時間そうなんですよ。そう。そう。2時間しかないらしい。今日この列車は8両編成です。1番乗り場までご乗車ください。また、車内販売は9時13分に特急やすの午後出雲市。そうするともうアプローチできない。あれだけニュースになってたのにね。あ、そうなんですか。どうしてます？あ、気をつけて。
銀のシーン。またそのでもさ、岩木が自分で言われてくれないから自分で一つしてやる。本当もあるから。で、ロングの動かないですもんね、基本が。最初の頃はいいのってね。ガクッとくるのは何歳からガクッとくるの？年を感じる。まもなく列車待ち合わせのため停車いたします。恐れ入ります。一番下の子が。膝がいの。だから長くてさ。運転はできる。動かなくなってしまってできないっていうなら話は別だけど、そうじゃなかったら。だ
It is the highest mountain in the Chugoku region. It is popular with hikers, is a top ski destination, and is also known as Monkey Fuji. The scenery there is similar to that of Mount Fuji. Thank you. 境港 City is to the north of Yonamo City and has one of the finest harbors in Japan. It is also known as the birthplace of Mizuki Shigeru, the creator of the much-loved manga series Gegege no Kitaro. Mizuki Shigeru Road stretches 800 meters from Sakai Minato Station and welcomes visitors with more than 170 yokai statues. Thank you. 見えますよね。あ、鬼太郎だ。鬼太郎電車だ。うわ。列車が参ります。危ないですから黄色い電気ブロックまでお下がりください。2番乗り場に列車車内の換気についてお知らせいたします。この列車で
ご乗車ありがとうございました。終点三つ星です。ご案内いたします。12時38様は2番乗り場でお待ち合わせください。列車は12時31分に左寄りから先頭4号車、3号車の順で一番後ろの車、1号車グリーン車の指定席となっております。2番乗りはホーム屋根の下に吊り下げでございます。特急